どこですんの？ここ？うん。早いね。キレキレ。撮影ゲロ早かったぞ。めっちゃ遠いね。だから何日間もかけて転々としながら。そろそろちゃんとコーヒーで入れるやつ。ね。どうぞ。いただきます。と見せかけてインスタ用の写真。うめえ。多分できない。お、来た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 。いったんじゃない？これいけてるじゃん。あとはちっちゃいのを燃やしていくだけだ。あれ、タジタジの顔までいける。すごいね。待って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 。消える消える。のんびりキャンプだって。やっぱつかんっすね。え、嘘。ついてたのに。すげえしけってるこれ。いけるいける。できるできる。やればできる。
ホットサンドハンバーグ入り。なんだっけ、ジョイフル。爽やかじゃなくて、そうジョイフル。爽やか。爽やかはさ、静岡のさハンバーグ屋さん。そうなの。そう、美味しいんだよ。爽やか。3組遅っ。遅っ。びっくりしたわ。逆に気づいたのすごくない？え、その世代？あんま世代じゃない。いや、聞いたことあるけど、どんな話だったか覚えてない。てかね、世代とかね、わかんないんだよね。私さ、ずっと教育テレビ派の人だからさ、割と最近のやつもさ、見てたから、幅広い時代を知ってる。お母さんと一緒とか、いないいないばーとか出したいもんね。私もワンワンに会いたいもん。リサがワンワンに会いたい。そう、あとうーちゃんとか。では。あら。あら。父さん。いいよ、私このままに。プルコギです。あいつは火がつかない。水分たっぷり。新しいか。新しいニューフェイス。新しいニューフェイスって一緒やん。でバタコさんの投げるスピードって300キロぐらい出てるらしい。そうなんだ。そうじゃないと顔が飛ばないらしい。っていうか、まずさ、あのサイズをさ、投げる、すごくない？しかもさ、だってあん中方に、向めっちゃいいからね。しかもあん中にさ、あんこがぎっしり詰まってるでしょ。多分10キロぐらいあるよね。めっちゃムキムキだった。こんなゴリゴリでさ、しかもいつもさ、車に乗ってさ、アンパンマン号の上にさ、こうやって「すごいアンパンマン新しい顔よ」って言ってんじゃん。だから車で走りながらさ、走ってる状態で投げるからさ、相当コントロールいいよね。多分ね、もともとね、プロのソフトボールプレイヤーってわかる。ソフトボールアンダースローじゃん。いや、わかんない。ああやって投げてるように見せかけてもってやってるかも。すごいよね、命中率100発100中だからね。そうだよ、絶対外すことないから。アンパンマンねえ。アンパンマン、星&つばはどっちなんだろう。こしあんだと思う。ああ、星タイプか。美味しいやつやな。